どうも、テレです。新三国無双2無双モードシナリオ、味方全員生還目指して頑張っていきます。艦候補ですね、やっていきましょう。諸軍は将校に沿って布陣した模様です。いよいよですか。全軍に伝令です。今夜半に出撃、将校を挟んで諸と対陣するように。はっ。この戦、五色の私有を決する戦いとなるでしょう。よし、医療の戦いですね。まあ式ガチャをしまして、まあ議員以外のね、式をみんな6にしておりますね。でまあどうだろうね、艦ね選んでこのステージは楽勝だと思うけどね。まあ主膳がよっぽどのことない限りは大丈夫だと思います。やっぱ火力高えよな、この武器で。関飛ばとこれでいこうか。で護衛兵はなしですね。この戦でよし、まずは義援だね。いけ、義援をぶっ倒して。横槍がうざいな。食らうなこれ。やべ、マジか。いや強っ、やるじゃん。いや、お前やるな、いきなり本気じゃん。やるね、危ないね。なかなかやるようですね。手強かった。死、我死ぬのか。撃勝、撃ち取ったぜ。よし、そしたら長砲だね。とにかくね、旅行の士気を維持させておかないと干渉がやばくて、あと帝府もねやられやすいんだよね。後ろから観光来てるな。お前ふざけんなこいつ。ちょっと強いっすね敵。やばい、あれ親衛隊長いなかったっけ。いたね。こたびの戦、諸葛亮先生はおいでではないのか。しかし容赦はしません。主前部隊に伝令、予定通り諸の陣を炎に沈めます。危ないね。回復主前来いよ、ちゃんと頼むぞ。宝徳の方に行ったりしないで。抑えきれませんか。決勝、撃ち取ったぜ。来てるね、そのままそのまま。例えば忘れてた、
しまったな、主膳に手柄譲らせればよかった。まあいっか。でこれで、あ、お前ちょうどいいとこにいるじゃん。うっそ、こいつら。ちょっとよ、ハンコも瀕死にしとくか。そしたら倒してくれるでしょ。危ない。OK、 まあこれぐらいにしとけば主膳は倒してくれる。で手札だね。手札は危ないね。ガチ対決してるから死ぬ可能性がある。間に合うかな。うわ、危ね危ね危ね。うわ、来た来た来た。シャンマカいた。一気に押し潰す。貢献しそうじゃん。早いな。あ、倒しちゃって、まあいいや。シキヨンに下げたら倒してくれんじゃねえかな。セーフ。キキシに勝る申し送りだな。いや、さすがにステージ5まで行けば負けないと思うけどね。で、また超運倒してないんだよね。うわ、さすがだな、周遊。さすが周遊。あれ、超運どこ行った。あ、いたいたいた、こっちか。さすが大都督だな。相手にとって不足なし。いた。家計発動するとな、ちょっと画面が見づらいんだよ。やばいやばいやばい。やば、危ない危ない危ない。あとは任した。倒してくれるかな。もう少しもう少し。あ、オッケー。お、女性じゃん、女性。私たちも頑張りましょう。しかも手振りこぶったね。周遊無視しても勝ちそうだけどな。私たちも遅れを取るわけにいきません。リクソンの鼓舞したセリフって長いよね。
あ、ミスったミスったミスった。まあどうしようかな、どうやって調整しようかな。あ、士気下がったな。どれぐらい調整しようかな。カンコ？あ、そうか、俺が減らしたやつか。医療の職軍とはね、全然比べ物にならんぐらい簡単なんだよね。まあ、家計成功するまでがちょっと難しいけど、家計成功してしまい、家計を成功してしまいさえすれば、もうこっちがね、優勢だから。誰かあいつ倒してくんねえかな。あとバターでどこ行った。ナイスナイスナイス。バターのこの新兵いなくしといて。よいしょ。あ、新鋭隊長いいとこに。倒しちゃうか。結構な威力あるな、ほんとその無双。これぐらい減らしときゃいいわ。多分倒してくれますね。であとはもう無視していいわ。戦のゆえ武をもってお答えいたそう。てかあれか、一応全武将だから甲冑やられたらやべえな。甲冑じゃねえや、砲塔やられたら失敗するな。それ忘れてたわ、完全に遊んでた。ちょ、もう少し耐えてくれよ砲塔。逆にやべえ、敵が死にやすくてやばい。耐えてくれ、砲塔耐えろ。あれ、帝砲って生きてるでしょ。まあ生きてるね。砲塔耐えろよ。私たちも頑張りましょう。おー、オッケーオッケー、まだ大丈夫だった。先にちょっとゲンガン倒さんと。勘弁してくんなよ。あ、士気6もあんのか。ワンチャンこれ両党に手軽譲らしてしまえば相乗度の士気上がるな。
見えねえ。これはなったらもうしょうがないけど、ちょっと頼む。やばい、警報倒しそう。ナイス。私たちも遅れを取るわけにいきません。素晴らしいね。ちょっとホートのこの親衛隊をぶっ倒すか。なんか思い出したんだけど、あれだったな、観念の第五武器ってここだったな。条件忘れちゃったよ。ナイス回復。一気に掴みかけるわよ。ちょっと諸葛亮の士気でも下げるか。ここね、しかも弓多いんだわ。そういえば危ないんだよ。やっべ、いって。危険危険危険。ちょっと早く拠点落とさないと。やばい、出過ぎだぞ。自称せよ。はい、わかりました。ちょっと待って。我らも遅れを取るな。これ拠点からね、弓出てきてんだよね。いって。いや、これ強撃使うと死ぬ。かんねえね、弱点あってね、弓攻撃がめちゃめちゃ低いんだよ。噂にたがわぬ勇猛ぶりですね。いや、ちょっとさすがにでもね、護衛兵がいねえとね、危ねえ。活量の士気下がんねえかな。あ、下がった。このバリオもちょっとやがれる気がして。やばい、危うく無双打つ子だった。通しちゃうかな。通さないでしょ、すぐ。オッケーオッケー、これでいいよ。行けるよ、と。まあ、多分倒せんじゃねえかな。あれ、馬どこやったっけ、俺。素晴らしい。あと式8になってないやつ誰。テイフはなかなか難しいな。来ないからな。ホランとライドウと諸葛亮のところでこぶってくれるしかないかな。確かね、来ないんだよね。テイホーって確か進軍してたっけな。これ集隊だろ。あっちにいんのかな。そしたらワンチャンあるな。ディクソン周遊証券がいて、ライドウがいる。
からな、厳しいかな。テイフのコブだな、ほんと。ワンチャン諸葛亮と劉備倒せばいけそうな気はするけどね。戦闘開始状態になってるはずだからいけるかな、もしかしたら。任した。旅毛か、こぶらないね。ね、元の場所かよ。うん、今字幕さ、チってなってるけどさ、もうゲってしか聞こえなかったんだよね。絶対今チって言ってないでしょ。ゲって言ってるでしょ。いたたた、弓いてっちゅう。怖いなこれ。ゴランは俺が倒すか。テイフ飛ぶってくんねえかな。鬼神のごとき働きよ。行くぜ。よいしょ、来いティーフ、来い。撃ち取ったぜ。あー残念でした。すー、時間かかっちまったぜ。俺の獲物を残しといてくれよ。そっちに向かって喋っても意味ねえだろ今の。さ、拠点でも落としに行こうか。結果は戦う前から分かっています。その前に今の、ああ切れちゃう。官室復興のため受けて立とう。いや拠点落としに行くか。あぶねー、ここも弓多いんですよね。おい両毛さすが、さすが両毛のおっさんだわ。怖っ、ちょっと待って、あれ弓多すぎだろ。まずい。噂にたがわぬ有目ですね。アップねー、浮いてなかったら大ダメージ。うざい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 、シャッシャッシャッシャ、何だ。ちょっと待って、回しで弓多いなこれ。強いね強いね、でも足速いなこっちみたいな。護衛兵がいないからね、全部俺に集中してくるんだよね。やっばきついね。
もういない、まだいるね。二人か。あの上はどうしようもね。まだ横にいるのか。何？ここまで食らうのそれ。あ、すごいな。それすごい食らうんだな。自分で使っててもそれ強いんだけど、敵だともっとやべえんだな。やばい、最強が最弱に負けそう。オッケー。最後の礼に応えず行くことになるとは。そうかそうか、諸葛亮のそのチャージ力って本当にダメージ高いんだな。あ、来たわこれ。みんな四季八になった。あ、第五武器達成した。これだ。あー、医療の戦い、あれ？マジ条件忘れちゃったよ。後で調べんとわかんねえや。諸葛亮を倒して出てきたね。なんだっけな。いや、届かねえ。よくとく東恩の地下守れぬ良太。よし、これでね、医療の戦いの全員生還はクリアですね。まあ家計さえ成功すればこっちのもんですね。今回でもあれじゃないかな、みんな四季八にしてクリアすることができたんじゃないかな。まあできたね。で、今回は NG シーンありませんので、このまま終了とさせていただきます。で、次回はね、ナンバーイ閉店戦ですね。それでは次回もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。